ミック・カーンとデビット・シルビアンデビット・シルビアンは英国、ケント州、ベッケンハイム出身のシンガーソングライター、ミュージシャンである。1974年、ミック・カーン、リチャード・バルビーリ、実定のスティーブ・ジャンセンと共にジャパンを結成。1978年、ロブ・ディーンをメンバーに加えてアルバム、果てしなき犯行にてデビュー。1982年、 ジャパン解散後、ソロに転校。移行ソロアルバムと共に、坂本隆一や、ロバート・フィリップ等のミュージシャンとのコラボレーション作品を多数発表している。優れたボーカリストであると同時に優れたコンポーザーでもあり、ソロに転校してからは、電子音楽やアンビエントを追求。その音楽性は、前衛音楽や、ジャズフュージョン、オルタナティブロックなど多岐にわたり、 インストゥルメンタルも数多く手掛けるようになった。2006年には、弟ジャンセン、フランジャーで知られる、ケルンのダブ、電子音楽系作家であるバーンとフリードマンの3人で、結成した新バンド、ナイン・ホーセスがデビュー。ファーストアルバム、スノー・ボーン・ソローには、坂本隆一らも参加し、バンドサウンドと、電子的な音作りが調和した起伏に富んだ構成となっている。 私生活では1992年にアメリカの歌手イングリッドシャベイズと結婚。二2も儲けるが2005年に離婚した。ありがとうございます。